迎え27日目。主の横でくつろぐお米。今日もコロコロ。子猫ってゴロゴロ言いやすいのかな。天使の表情、とても癒されます。もしかすると撫でられるのも気に入ってくれた？あれ？なんかスイッチが入った。容赦ない猛攻。天使の顔は一瞬で終了。この後は大暴れでした。ここげ日記毎日更新中。いいねとフォロー、チャンネル登録待ってるにゃ。